皆さんこんにちは。前回川村くんから紹介していただきました兄弟子になるのかな、はい、90期伊藤幸人くんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。川村といくつ違うの？一つ下すかね。川村は、はい、一応兄弟弟子ということで、伊藤から見て弟弟子の川村の印象というか、そういうの。ああ印象ですか。まあ静かで真面目で結構 DIY で何でも自分で作るとこがちょっと自分としては尊敬しますね。はい。っていうことはあまり手先が器用ではないと。伊藤は。あ、自分ですか。まあ、川村よりはって感じですね。あ、でもそれ作るのは好きなの？そういうのは。あ、そうですね。作るのシャリなんかも自分で自分作りますし、ケステなんかも90期、はい、っていうと前、インタビューさせてもらった橋口。 はい、あと他に誰かいるかな。90期秋葉大輔、木村圭吾、朝倉義弘、松根慎吾、はい、で、まあ、あの朝倉と松根は今 S 級で頑張って、はい、秋葉もね、うん、今 S 級いたもんな。いいと思うね。少しの期間ですけどちょっとなんか朝倉あたりなんかね活躍してて同期。そうですね。朝倉さんがあそこまで活躍するのは多分同期の中でまさかって感じなんですけどね。負けずに、はい、朝倉さんに追いつき追い越したいとは常に思ってますけど、はい、なるほど。やっぱ同じ東京で、ね、同期なんでね、そういう気持ちあると思うんですけど。で、まあ、伊藤といったら、はい、競輪選手になる前、はい、ね、自衛隊だったんだ。自衛隊は選手になるまで、あ、その何年ぐらいいたの？2年ですね。高校卒業して。そうですね、高校卒業して1年間ちょっとフラフラしてそれで入りましたね、はい。苦しかった。やっぱそうですね、苦しいですね。競輪選手になる前と自衛隊の時どっち苦しかった？いやどうですかね、苦しさのその種類っていうか、そのあれが違うと思うんですけど、自衛隊なんかやっぱりその物を食べれないとか寝れないとかそういう苦しさですからね。あれ、蛇とか食べんの？自分はそこまでしなかったですけど、はい、まあ結構してる人もいますよね、はい、あんまりね、蛇食べるのとかそういう変わった質問すると前怒られそうになったんで、まあ、この辺しつこいってこの辺にしとこうかなと。デビューしてきた時より今の方がなんか体でかいっていうか、足太、まあ当然足は太くなったと思うんですけど、体でかくなったように感じるんだけど、どの程度大きくなったの？だいたい15キロ以上増えましたね。それは自分で意図してこうでかくしようとか大きくしようっていう感じでそこまで大きくなったの？そうですね、まあ結構なんですか、最初のうち勝てなくて、まあ、古林さんあたりにもっとこう太くしないとお前ダメだよって言われてまあそんなのもあって、で、まあ、勝てなかったんで毎日山田うどん食ってたんですよね。で、うちに体重計もなくて、ふとした時にこう体重計乗ったらですね、76キロとかなってて、競輪学校出た時よりも全然体重が落ちたんで、これまずいなと思って、意識的に食べるようにして、で、そっか76キロぐらいから、まあ、今101、2キロですけど、はい、やっぱ体大きくなってからの方が、まあ今ギアが大きいせいもあるんですけど、やっぱ全然楽というか、力の出具合は自分の中では違うって感じますかね。まあなんかその安定感というか、そういうのは上がったような気がしますね。はい。まあ食べるだけではなくて練習もなかなかやってるって話なんですね。オーソドックスですね。そのまあよく言われる乗り込んで、でスピード練習と、まあ、ウェイトも少しやってっていう、まあ、王道の練習をきっちりやるっていうのがいつも考えてますね。で、1日の中で街道練習行ってウェイトもやってって全部まとめてやっちゃうのか、それとも街道は街道、ウェイトはウェイトとか、そういう日によってこう変えるのかって、そこら辺はどう？オンオフをしっかりしたいんで、やる時はもう朝から晩までずっとやって、で次の日はもう
昼まで寝てるっていう感じの、感じだから一日にもできる限り詰め込みますね自分は。オフで趣味的なリラックスとかそういう発散方法みたいなのある？そうですね、まあ、家庭菜園ぐらいですかね。え、その大きい体でこうやってる。そうですね、はあ、このでかい体で。今は何を？今もう結構夏近づいてきてるんで、今 トマト、ミニトマト、ピーマン、ナス、あと夏大根、パセリ、シソ、ミョウガ。そんなにやってんの？そうです、全然小さい庭なんですけど、まあ、はい、詰め込んで。それを自分の家で食べると。そうですね、はい。意外な、初めて俺聞いたんだけど。あ、本当ですか？あ、結構競輪選手話すと、家庭菜園好きが結構いて、結構そういう人と話すと話盛り上がるんですけど。じゃあこう寝てる以外は土と戯れながら野菜と話しながら、そうですね、過ごしてこうリラックスしてると。そうですね、土いじりがリラックスですね、唯一。立川のファンの皆さんに顔と名前を覚えてもらえるようにインパクトのある走りをしたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、前回の地元戦があまり良くなかったので、今回はしっかりと決勝に乗って優勝を目指して頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。頑張ります。頑張ります。最後になりますけど、地元立川走る際、ファンの方に一言熱いメッセージ、まあ、こういう応援してくださいでもいいですから、はい、ちょっとよろしくお願いします。はい、立川走るときは最低限連に絡んで、6番車でも、いい競争ができるように心がけてます。応援よろしくお願いします。じゃあ次のね、誰か紹介してほしい人がいるんですけど、はい、誰かいますか？もうこの立川競輪場のすぐ近くに住んでる秋葉大輔、近くに住んでるとか言ってますかね。秋葉大輔を紹介したいですね、はい、同期でね。そうです、同じ年、はい、じゃあ秋葉の印象、こんな選手だよっていうのをちょっとファンの皆さんに。秋葉はですね、すごくその静かなんですけど、うちに秘めてるその野心みたいなのがすごくある選手で、追い込み案になってからすごく気合いの入った走りする人なんで、応援してやってください。はい、パワフルな体からパワフルな走りを見せてくれる、だけど家庭菜園が好きなちょっとお茶目な伊藤幸人君でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。